て痩せるダイエット食お伝えしていきます。この動画をご覧いただきますと、あなたは美味しく食べながら痩せることができる食材がわかるんですよ。セブンイレブンで選んできました。今回は美腸活専門家の観点からランキング形式であなたにお伝えしていきますね。それでは早速本題に入ってまいりましょう。今回お伝えします痩せる食材の痩せるポイントが2つあります。1つは人工甘味料ですとか化学調味料が無添加のものであること、そして痩せるためには良質のタンパク質をしっかりとること、この2つがポイントなんですね。その理由はまずはその化学調味料であったり人工甘味料です。こういった調味料カッコアミノ酸などと原材料名に書いてあるものが実は化学調味料です。こういったものが入っていないこと、そして人工甘味料でしたらアスパルテームとか、アッセスルファム系とかですね、スクラロースですとか、こういったキシリトール、マルチトール、ソルビトールなどなど、こういったものが入っていないことがやはりダイエットを成功させる鍵になります。なぜかというと、こういったものが添加されているものをもしあなたが召し上がっていらっしゃるとしたらですね、あなたの腸や肝臓がとてもその弱ってしまう、要はもう負担をかけてしまうわけなんです。そうしますと、あなたがいくら食事制限を頑張ったといたししたとしてもですね、またどれだけこうきつい運動を頑張っていらっしゃったとしても決して長期的に痩せることができないからなんですね。そもそも痩せ体質になることがやっぱできない材料になります。なのでこういったものが入っていないのを私は選んでいますよということ。そしてもう一つはタンパク質です。このタンパク質はですね、ダイエットを成功させる鍵となります。腸内環境を整えて痩せ菌と呼ばれるその善玉菌を増やすのと同じぐらいタンパク質とっても大切になります。なぜかというと、筋肉の材料がタンパク質ですね。この材料がないということは筋肉が減ってしまう、結果代謝が落ちて痩せる体質にこうならないということになりますから、もうとにかく良質なタンパク質が大事なんですよということなんですね。そこで今からお伝えする私がセブンイレブンで選んでまいりました痩せる食材、今回は缶詰バージョンでお伝えしてまいりますので、ぜひ楽しみにされてくださいね。それでは早速第3位からご紹介します。こちらです。セブンイレブンの濃い口本みりんを効かせた牛すじ醤油煮込みです。でこちらですね、1缶あたり牛すじが 40% 以上、固形量 85g に対して231kcal なんですよね。まあ、総量は 150g 入ってます。でこちらチェック、原材料名なんですけども、こういったものが一切入っていないんですよ。まずは牛すじ、大根、こんにゃく、醤油、砂糖、みりん、焼酎、そして昆布だしだけです。そしてこちらお値段なんですけれども、私がですね購入した時のお値段が278円でした。そして1缶あたりですね、エネルギーは先ほどの 231kcal なんですけれども、タンパク質も豊富で 8.0g、そして脂質が 16.2g ですね。なのでもうとにかくこういった良質のタンパク質をしっかりとることで、先ほどお伝えしましたダイエット効果を高めていただきたいと思います。でこちらですね、大根やこんにゃくが入ってます。もうこれだけでおかずの一品になりますので、ちょっともう一品欲しいな、足りないなという時はこの缶詰、しかも長期保存できますのでおすすめです。しかもこういった無添加になりますので、ぜひお試しなさってくださいね。さあではどんどんいきましょう。第2位はこちらです。セブンイレブンのオイルごと使えるオリーブオイルサバ缶です。こちらですね、1缶あたり 150g の、総量のカロリーが 440kcal ですね。やはりオイルが入っておりますから、カロリー自体は高めなんですけれども、このオイルがポイントです。腸内環境を整えるオリーブオイルが主に使われておりますから、おすすめなんですね。このオイルは腸内環境が整って、結局そのお腹がすっきりデトックスすることができるんですよ。でしかもこのオイルがそのまま使えますから、本当にこのままこうサラダに
あえていただいたりでもいいですし、こう卵とじにしていただいたりとかですね、私もよく使います。でこちらですね、原材料名チェックしていきましょうね。サバ、国産です。そしてオリーブオイルと菜種油と食塩のみでできています。でこちらですね、ちょっと見てみましょう。1缶あたりのエネルギーが440キロカロリーでしたよね。でタンパク質が 21.9 グラムも入っています。脂質が 39.0 グラムですね。で炭水化物はもうゼロです。今ですね、やっぱカロリーよりも糖質を重視されるダイエット法が今重き置かれてますよね。カロリー計算も大事なんですけれども、それ以上に太る元は糖質ですから、そこがいかに抑えることができるかというのがポイントになってくるんですね。なのでそういった点でもこのサバ缶おすすめです。でお値段なんですけれども、こちらですね、プレミアムオリーブオイルサバ缶198円でした。こちらも缶詰ですから、本当長期保存効きますし、いざという時もパパッとね、手軽にお魚取れますよね。 DHA であったり EPA、 こういった良質の、オメガ系のオイル取れますので、ぜひこちらもトライしてみてくださいね。それではいよいよ私が選んだ第1位はこちらです。セブンイレブンの生姜と、瀬戸内のですね、お塩が入ったサンマの水煮になります。こちらは1缶で 150g ありまして、296キロカロリーとなっております。で原材料がもう素晴らしくて、もうほんと至ってシンプルになります。サンマ、国産のもの、そして生姜、国産です。そして食塩のみで、この食塩もこちら瀬戸内さんのですね、お塩が使われております。もうすごくいいお塩を使っていただいてるんですね。もうこちら一押しです。先ほどのそのオイルを使ったのも便利なんですけれども、やはりダイエット目的でしたら、そのオイルの取りすぎは NG ですから、やはり水煮缶の方をお勧めしたいと思います。しかもこれは生姜とお塩が入ってますから、代謝が上がるんですね。あなたの代謝が上がれば燃えやすい体になってくれますよ。脂肪の燃焼効果がどんどん上がるわけです。しかもこれはサンマですから、カルシウムも取れますし、また先ほどお伝えしました EPA、DHA の、オメガ系のね、良質の成分が取れますから、もうこちら一押しになります。もうこちらね、このまま召し上がっていただいても本当に美味しいんですけれども、私は娘のお弁当のおかずにこう卵で閉じたりとかですね、あとは温野菜ですよね、こうキャベツであったり白菜をこう茹でたものに混ぜて食べることもあります。おすすめです。もうほんと手軽にパパッとね、作れるメニューになりますから、もうすごく重宝してます。もう常にもう常備しておいて、いざという時のために、あ、そうだ、あの缶詰あった、これ一品作れるっていう形で、もう特に忙しい時なんかはすごく重宝しております。さあ、いかがだったでしょうか。この動画のまとめです。痩せるポイントは、化学調味料や人工甘味料などが無添加であること、そして痩せるためには腸内環境が整う食べ物プラス良質のタンパク質が取れることでしたね。そのために長期保存が効くおすすめの、今回セブンイレブンさんで選んだ缶詰ランキングでお伝えしました。ぜひあなたも早速取り入れてみてくださいね。お役に立てましたら本当に嬉しいです。さあ、いかがだったでしょうか。このチャンネルでは、このようなさまざまなダイエット法、健康法、腸活法をあなたにお伝えしています。そのことであなたが長期的に健康的で綺麗に痩せるを応援しております。ぜひ高評価ボタンやチャンネル登録していただきまして、どんどんご参加くださいね。また私のこういったお話に対してご質問終わりなかったら、皆様どうされているかというと、こちら詳細欄に LINE のリンクを貼っております。皆様そちらをご登録後、私とお話ししていただいておりますので、あなたもご必要でしたらいつでもおっしゃってくださいね。それでは最後までご視聴していただきましてありがとうございました。